皆さんこんにちは。タシデレ。チベットディスウィークへようこそ。私はチベットテレビのアリアです。チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王警察庁等のオンラインでの対話の会に出席。ダライラマ法王85歳の誕生日を世界の著名人たちが祝う。米国が中央チベット政権に100万ドルの直接支援。チベット総合アクセス法でアメリカが中国当局者の入国を規制。プラグでハヴァル大統領とダライラマ法王の面会を記念した写真展示会開催。台湾国会議員グループがダライラマ法王の台湾訪問を求める。国連人権理事会でチベット人グループが中国の人権侵害問題についての特別会議開催を求める。ダライラマ法王は今週木曜日、警察庁等のオンラインでの対話の会に出席されました。マインドフルネス上級学習センターのコマナンガ・アンドレヒ・ナディ博士は、この特別行事の開催にあたっては、警察官、スタッフ、特別ゲストの1000人がダライラマ法王の慈悲の心についての話を聞くことができるようにしたと話しています。Destructive emotion entirely based on appearances. Like compassion, these altruism, these not on the basis of appearance, but deeper level. So therefore, all destructive emotion very much related with appearances. The positive emotion on the basis of reason, so deeper level. ダライラマ法王は先週土曜日にワラナシーで行われた第1回ダルマチャクラセレブレーションに対してもメッセージを送られました。今週月曜日、ダライラマ法王は85歳の誕生日を迎えられ、世界中の著名人やチベットの支持者たちがダライラマ法王にお祝いのメッセージを送りました。お祝いする人たちはダライラマ法王が続けてこられた人類や世界平和への精力的な取り組みに対し深い感謝の気持ちを表し、またダライラマ法王の命が一切衆生の利益のために永遠に続くよう祈願しました。中央チベット政権主催の公式な祝賀会の中で、ロプサン宣言首相はチベットの最も困難の時代にチベットを導き、亡命チベット人コミュニティに強い民主主義のシステムを導入して、亡命コミュニティを繁栄させてくださったダライラマ法王に深い感謝の意を伝えました。さらに宣言首相は、2020年7月1日から2021年6月30日の1年間をダライラマ法王に捧げる感謝の年に設定すると宣言しました。チベット亡命議会の名誉スピーカーは、ダライラマ法王の誕生日をお祝いする意味は、法王がチベットの運命の神としてどのような行動を引き起こしてきたかを振り返り、また法王の言葉を注意深く聞き、敬意を払い従うことであると述べました。ダライラマ法王はチベット人への特別メッセージの中で、チベット人はアワロケテースワラ観音様と特別なつながりがあるので、観音様のマントラを唱えると良いでしょうとアドバイスをされていました。ダライラマ法王は今週日曜日、85歳の誕生日の祝賀の
一環として台湾で開催されたマインドトレーニングの生中継の中で台湾の信者たちに挨拶をされました。기가 이모데 에네 제네시 에네 다 겨울에 좀 오예매도 되네지 양 제네시 조체 에네 딘딘데 나데 에네 결혼식도 수요도 삼다니 에네 문도라를 사나 디펜그리 그래서 결혼식 매 계속 연구하러라 에네 디 결혼 거야 돼 에네 나데 에네 나 제네시가 방중처럼디 아니 로자다 주 로자다 제 근데 초토야지 그냥 상황로게 말한겨 아니 상황로 기부쳤다 뜻들이 뜻이 ワシントン DC のチベット事務長はダライ・ラマ法王の誕生日をお祝いするオンライン祝福会を主催しました。国際宗教の自由問題担当の特別大使サン・ブレンベック氏、全米民主主義基金会長カール・グラシメン氏、カナダ国会議員アリフ・ウィラニ氏、国会議員のガーネット・ジェネス氏、リクン・エス・ダルマセンターの憲法サンド氏ほか多くの人が祝賀会に参加しました。ロブサン・センゲ首相やムードゥブ・ドルジ代表、これにもオンラインで参加し、ダライ・ラマ法王のご功績に敬意を表しました。アメリカ国際開発庁 USAID は中央チベット政権の社会人的資源開発基金 SAD に対し、チベット人の経済的および文化的回復力を強化し、チベット人の経済的および文化的アイデンティティの持続的な回復力に貢献することを目的に100万ドル近くの献金を行いました。ロブサン・センゲ首相は次のように語りました。中央チベット政権に直接的に資金を提供をいただけたことで、長い間望まれてきた計画が実現でき、また私の任期の投資からの長年にわたる働きが形になったと思います。アメリカ国際開発庁に深く感謝いたします。この資金の提供により、アメリカ国際開発庁と中央チベット政権の間により実質的な資金関係への道を開くことが願っています。中央チベット政権のチーフレジデントオフィサーでSADディレクターの慶田岡さん氏、今回の直接の資金提供によりSADおよび中央チベット政権が外国政府からの開発支援を得られることということは、SADが中央チベット政権やチベット人社会を支援する開発機構としての重要な一歩を踏み出したことを知らしめる強いメッセージであると発言できたと話しています。アメリカ政府と提起する資金提供機関が中央チベット政権に対して直接的な開発援助を提供したのは初めてであり、今回は歴史的な資金提供と言えます。このプログラムは2年にわたって実施される予定です。アメリカは2018年のチベット総合アクセス法に基づき、中国政府と中国共産党局者らに対するビザを制限しています。マイク・ポンペ米国務長官は火曜日の声明の中で次のように語りました。中国が行う人権侵害や中国政府がアジアの主要香川の上流付近での環境悪化を防止できなかったことを見ると、チベット自治区は地域の安定した状況にこれまで以上に重要になっています。ポンペオ国務長官はチベット総合アクセス法に基づき、中国政府と中国共産党局者らは
チベット自治区への外国人の立ち入りを制限する政策またはその実行に実質的に関与判断された場合、アメリカへの入国を制限すると発表しました。センゲイ首相はこの法律を歓迎し、中国政府当局者らに対するビザの制限により、アメリカは正しいメッセージを発信していると見ています。この件についてセンゲイ首相は今週の水曜日にリパブリックテレビで次のように話していました。中国政府当局者たちはチベット人人権、チベットの権利を侵害しても何をしても刑事罰に遭われないと思っているが、それが間違いであることが今証明されました。アメリカ政府が動き始め、そうした中国の当局者たちやその家族でさえもアメリカに入国しようとすれば制限を受けることになります。イギリスの国会議員であり、チベットのための全党議会グループの共同議長であるティム・ロントン氏はダライ・ラマ法王の誕生日にイギリスの庶民院の会議の中で10分間の規則により提出する法案としてチベットの総合アクセス法案を提供しました。この法案はイギリス国民がチベットに入るとき、立ち入れるとき受ける制限を中国の他の地域に立ち入るときに受ける制限を比較して国務長官が毎年報告することを求めるものです。そうした制限を実施に関与した人物に対して反対にイギリスに入国することを制限する規則が設けることを目的しています。チェコスロバキアのワルケル・ヘーベル大統領は1990年にダライ・ラマ法王と歴史的な会見を実現させ、その後長年にわたってダライ・ラマ法王への支援を続けてきました。プラグに位置するチベット仏教センターであるチベットオープンハウスは今週木曜日、If only for a single day たった1日だけでもをテーマとする写真展を開催しました。水曜日に台湾の立法院で新たに結成されたチベットための議会グループに対して行われた記者会見で、立法委員でチベットのための台湾議会グループの議長フレディ・リム氏は台湾政府に対し、ダライ・ラマ法王が中国からの圧力を受けることなく台湾を訪問できるよう求めました。このチベットのための議会グループは複数の政党に所属する国会議員46名が新しく結成したものです。スイス在住のチベット人5名のチームが自転車で4日間で約 290km に及ぶ距離を走り、その最終日を今週火曜日に開催された第44回国連人権理事会の2週目に向かいました。このチームが実施したチベットのための自転車ラリーは、チベット本土における状況へ関心を高めるため、またチベットをはじめとする中国の管理下にある地域における人権の問題を国連や国連加盟国が特別会議を開催して検討するよう訴えることを目的とするもので、7月4日、スイスのズクを出発しました。4日間にわたるチベットのための自転車ラリーのゴールでは、国連人権高等弁務官ミシェル・ベチェレット氏に宛てた申し立て書を手渡し、国連人権理事会の前で平和的なデモを行いました。今週のニュースは以上です。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。